日本語で大変失礼ですが、ご挨拶をさせていただきたいと感じます。ご許しをいただきたいと思います。新郎新婦、並びにご両家の皆様方、本日は誠におめでとうございます。謹んでお祝いを申し上げます。ただいま入場されました、花嫁の姿を拝見いたしまして、もう大変素晴らしい美しさに、感動いたしました。本当に、素晴らしいことだと思っております。新婦の常年安さんは、今から12年ほど前に、私どもの寝る間小学会においでになりまして、それ以来、12年間、親子のような間柄でお付き合いをさせていただいておりますので、今日は本当に、感激をいたしました。ご家族の皆様方も、大の親日家で、戦争中は日本の軍人の方々が大変お世話になったと伺っておりますが、そんな温かい思いやりのあるご家庭で大切に育てられた陛下、大変素直で明るく思いやりのある素晴らしい女性で、私は自分の娘のように日頃格別の親しみを感じておりますが、私だけでなく学友会の人々や日本の多くの人々に信頼され尊敬されておりました。こんな素晴らしい女性を伴侶として選ばれました新郎ブルヤンさんの目の高さに記憶をいたしております。地球上に何十億と何十億人といる衛星の中からただ一人ずつ選ばれた、衛星の中から選ばれた相手と、今日から生涯の運命を共にすることになります。考えれば誠に神秘で、尊厳なご縁であります。この尊い現実を踏まえて永遠の契りを結ぶのが結婚式であります。この重要な意義をしっかり胸に刻んで彼の門出をしていただきたいと思います。長い人生の道のりには今日のような楽しいことばかりではなく、苦しいことも悲しいこともいろいろあると思いますが、苦しい時、悲しい時には今日の式場で誓った決意と感激を思い起こして、2人で力を合わせて頑張っていただきたいと思います。長い間、全く異なった環境で育った2人が全てのことに気が合うはずがありません。お互いに相手のことを思いやる、譲り合いの気持ちが、譲り合いと助け合いの気持ちが非常に大切であります。相手のことをよく尊重し、幸福な人生をしていただきたいと思います。幸福は他人から与えられるものではなくて、自分が気づくものでありますから、自分の心がけ次第であります。これからお二人で力を合わせて幸せなご家庭を築かれますよう、心からご期待を申し上げております。また、本日まで